平置きにしたギター、ハワイアンギターとか琴みたいに平置きにしたアコギの弾き方、エリック・モングランが10年ぐらい前にすごくこれを発表してみんながびっくりした。弾き方もそうだけど音がすごかったな、ギターとは思えない音、今日はそれをちょっとね、自分のオリジナルで、やってみたい。メローっていう曲、まず、チューニング6弦が E、A、D、3弦が E、2弦が A、1弦が E、上から E、A、D、E、A、E、ダトギャットチューニングとか、あとちょっと変則的な中オープンチューニングを使って弾くことがすごく多い。ノーマルチューニングでこの弾き方はないんじゃないかな、おそらくね。最初に曲の解説、6弦こうスラップね、ベースとかでよくやるチョッパースラップ、こう弾く。そしてボディを叩く。で次、ファックの形、このサイドで12フレット、2弦と3弦こう叩く。でこういう音がする。そして、ハーモニクスね、共同ハーモニクス、12フレット1弦、そして、人差し指で当てて、そして親指の爪で弾くと同時に離す。で次は2弦の12フレットハーモニクス、最初からやると、これを左手を入れることによって、独特のグループが出る。こう。でこれは、1弦のマイナスフレットで、これは0フレット、ここマイナスフレット。ここを人差し指の爪でこういく。ものすごい。マニアックな弾き方だな。これ裏のリズムでで弾く。でこれを右と左を同時にやるとどうなるかっつうと、どこなる。すごいすごいことになる。特にこの右と左をこう同時にやるのは非常に難しい。次のフレーズはタッピング。タッピングは、右手は5番と5フレットと7フレットを担当して、左手は2フレットを担当する。そしてこういく。最初に右手で押さえて離す、で左手で2フレットを押さえて離す、で右手で7フレットを押さえて離す。これを同時に、これ1回だけだけどね。次は、書き下ろす。左手で人差し指を爪で、そして右手でこうなる。リズムはこうなる。最初からやると、1弦でやったことを3弦でやる。もう一回こうね、最初からやと、これも非常に難しいな。で最後のフレーズ、こうやってる。また右手の腹でチョッパースラップしてる。その時に同時に1弦の5フレットを押さえる。そしてこういう弾き方ね、あれこういう
左手だけあクレットの方だけだとプンバープンバー5070 5070 5070 5070と早くやる。最初のとこだけスラップを入れる。次は2弦で同じことをする。これを連続でやる。